30%？ いや俺もモバイルそんな。でも私昨日行ったよねヒロ。レベルだね。あれぐらいでも打たなかったかな。ゆっくりでいいんやで。俺サーブをさ、やばい、チーム崩壊。ほら才能。本当？ここでショート行く。すごいね。いやいや、マシットがすごいよ。サーブ才能あり。ちょっとチームTwo hands at this time.
迷った取れたやばい今のいいサーブやったのにちゃんと取られた回転が速い
ちょっともっと低めでいける。リク低めだってあ、低めで。ごめんごめん。
Do this, it feels good. Okay, okay. Hero!はい、ゆっくりゆっくりゆっくり。うわ、短いか。宣告すな。単語が出てきたから。はい。